先日もあの ご報告させてもらった通り、マヌエリナさんと、結婚しましたことをここで改めてご報告させてもらいます、これからも、よろしくお願いします。まあ、初対戦というか、うん、あの感動しましたという言葉がすごく多くてですね、こんな言葉掛けをしてもらうのは初めてだなと、まあ、それぐらい影響力があのワールドカップだったんだなというふうに実感しました。休みがね、そんなに長いものでもないので、とりあえず体を継続することはメインでやってましたし、まあ、コンディションはこれから作っていこうかなというふうに思ってますしね。まあ、いろんなところに旅行行ったりとか、うん、そういったのが非常にリラックスできたなと思います。まあ、彼だけに限らずですね、何かの選手がそういったワールドカップ後にヨーロッパの地へ行くというのは非常に個人としては嬉しく思いますし、また日本サッカーのために必ず必要なことだと思っているので、まあ、アドバイスというほど僕も長くまだいないので、まあ同じ仲間として、まあ、ヨーロッパですと近いですしね、何かあれば助け合いながらお互いに切磋琢磨してやっていけたらいいなと思います。1年1年飛躍の年にしたいなと毎年思ってますし、やっぱり去年より今年さらにこう試合出場数も増やしたいですし、うん、個人としても成長を続けていきたいなとは思っているので、はい。まあ、ワールドカップで空いたレベルの舞台でも自分は十分やれるんだっていうことも証明できましたし、まあ、そこは自分としては自信を持って、新シーズンに臨みたいなと、これからプレーするチームの中 で、ね、しっかりと確固たる地位をまずは築くこと、まず仲間の信頼、スタッフの信頼、監督の信頼というのをしなきゃいけないなと思っているので、うん、まあ、今ある自分の力をしっかりとまずは出して、まあ、試合の中で成長していきたいなというふうに思っているので、まずはそこが目標です。